はようございます、本日はですね、コメントでいただいたハイパックボレーですね、そちらの説明していきますんでよろしくお願いします。で、一応ですね、オンコートでもちょっと動画撮ったんですけど、あまりに風がね、すごすぎて、一応いろいろ対策はしてるんですけど、もうそれをものともしないようなすごい風だったんで、まあちょっと今日はですね、あの説明だけはちょっとこの部屋でやっていきますんで、よろしくお願いします。で、あの、コメントに書いていただいたのはですね、セットを、こうセットをね、左耳の横ぐらいにしてますと。で、これがね、左耳の横ぐらいに拳があると。こういう状態ですね。で、多分ね、こうはなってなくて、多分こうだと思うんですけど、ラケットが寝てる状態。で、ここから高いところに振ってきますっていうと、まあ、一個はこういう形。で、前に振るって言っても、まあ、こういう形ですね。でね、要は、前腕の部分は結構動いてるんですけど、上腕の部分上に打つってしても、上に打つってしても、前に振るってしても、上腕がね、あんまり動いてないんですよ。で、そうすると力がね、入りづらい。で、上腕がね、もともと前にあるんで、前に、打つ方向に対して、後ろじゃなくて前にあるんで、ラケット面がこう、まっすぐ、コートに収まるようになるまでの距離がね、長いんですね。こう長いんですね。で、なので、面が上向きになっている時間帯が長いので、ちょっとタイミングが遅れちゃったりとかすると、ちょっと上向きキープになっちゃって、アウトすると。サービスライン、サービスラインじゃない、ベースラインから50センチぐらいアウトしちゃいますとかってことだ。サービスラインぐらいに決めたい。ってなってくると、早めに面がまっすぐになるようにしたいんですね。で、その際に、こうね、こう手をこうやってねじると、確かにまっすぐにはなるんですけど、さっきも言ったように、ここにセットしてあって、ねじるってなると、これね、前腕だけの動きになるんで、結構手に負担が来ると思うんですよ。なので、まあ、おすすめなのは、高いのが来たって言っても、こうね、高いのに合わせて手を高く持っていくんじゃなくて、で、なんなら体もね、あ、高いの来たってこうなっちゃうわけですよね。すると、さらにジャンプしたいとかって時にもう伸びきっちゃってるんで、ジャンプできなかったりとかする。で、しかも、こう、上の方に伸びちゃってると、移動もしづらいんで、高いの来たなって言ったら、まあちょっと極端にやりますけど、ちょっと沈んでいくぐらいの感じ。ちょっと沈んでって、最後、ブワーンとこう伸びていくっていう、そんなようなイメージですね。で、テイクバックも通常通りでいいです。もう通常通りで。通常通りのテイクバック。すると、上の方に持ってきちゃうと、上腕がね、もうあんまり こっち側に来ないんですよね。下の方でしっかりテイクバックすると、上腕がね、グワンってこう動きますんで、動きますんで、なので、その状態で、肘を上げて、肘を下げるでもいいです。これね、そこまで高くないボール。ハイボレーって言っても、すごいこう、こんなじゃなくて、まあちょっと頭ぐらい、頭の上ぐらいかなっていうぐらいね、まあ顔ぐらいとかを強打するとかっていう時には、肘でもいいし、もっと高いなっていう時には、こう、拳をパンと下げちゃう。パンと下げちゃう。で、そうすると、上向きの時間帯が、拳下げると、ラケットの角度がこう切り替わりますんで、上向きの時間帯がね、短いんですよ。で、前に振る必要もない。で、切り返す、この、ほっとけばね、ほっとけば、ちょっとね、天井に当たるからちょっと短く持ってますけど、ほっとけばここから、こうラケットが角度がこう切り替わるんですけど、力の入れどころとしてはこういう切り返しがあるっていうことはですね、ほっとけばこうなってくるわけですよ。ラケットってここまで動いたものはもうこっちまで来ちゃうんで、こっちに来ないように止めるっていうイメージです。パンと止めるっていうイメージです。こういかないために回線を止めます。
腕自体はパーンとこうちょっと下の方まで振り抜いちゃったりとかしても全然構いませんけれども、回線だけは止めれます。でこれがね、止めで飛ばすっていう感覚に近くなってくるかなと。でテイクバックも、まあ、さっき上に行かないって言いましたけど、どっちかっていうとこうね、高いのが飛んできましたと、そしたら両手がこういう動きになりやすいんですよね。でもしくはね、通常のボレーでもこうボールがこう飛んできましたっていう時に両手をこうテイクバックしてしまいがちなんですよね。すると先端が後ろに行っちゃって、通常のボレーからこういう感じ、こういう感じじゃなくてこういう感じになっちゃう。で遅いです。で体全体使うって感じになってくるんですよ。手をこう持ってくるっていうと体全体使っちゃいがちなので、一回ねこっち側に体反動しちゃうと打つ時に逆方向にバーって回しがちがち。なのでテイクバックはこれもハイボレーっていうのとちょっと余談ですけど、こうねこうする、これすごい極端にやるとこうしちゃう、こうするんじゃなくてこうしちゃう、バーンとこうしちゃう、こうですね、うん、でここから高かったら高く持っていけばいいし、ここから普通だったらそのまま振ればいいし、ここから低いところに持っていけばローボールになるし、まあ、そんなようなどんな球が飛んできてもまずテイクバックは同じ形、で下げるのも単純にボンと下げるのを下げるだけの動作で、回線は止めます。こっち行かないようにガンとこう行かないように止めます、そこに力を入れていく、で真下に振らなくてもいいんですね。多少前に行っちゃってもいいんですけど、下っていう要素があれば、下っていう要素で切り返しっていう意識があればこう前に振っても切り替わりますんで、そこはね、前に振っちゃダメっていうことはありませんので、下に下ろしましょうとは言っても前に振る要素があってもそれは別に構わないです。でまああまりねじりとかっていうのがですね、意識しない方が腕のためにもいいですし、まあ、怪我もしないですしっていうところですので、ね、結構ね上に吹かしやすいです。ずっと アウトの面なので結構ガチってこうそれこそガチって回してあげたりとかしないとラケット面が入ることになってくるので、ごめん、パンと、ね、下げてほしい。はい、じゃあ今日以上になります。どうもありがとうございました。